毎度どうもです。今回が私の動画初めてという方、これからよろしくお願いいたします。朝まで更新したかったんですけど、日中汗流しながら撮影してて体力奪われて、夜9時に適当に寝て起きたらやろうと思ったら朝7時過ぎまで寝てしまいました。ワクワクさんのモデちゃん、報道で藩の国が製造することになったみたいなのがあってんけど、実際はアストラさんだけやねんな、藩の国で作られてんの。あ、なんや、藩の国絡んでないんや。同調圧力で打たなあかんやったらモデちゃんでええかって思ってたら、2021年8月26日ブルーバーグ、ワクワクさんのモデちゃん、異物混入と厚労省163回分使用見合わせで、記事によりますと、未使用状態で異物が混入と複数の接種会場から報告、スペインの委託生産先の製造ラインで問題が生じた可能性、モデちゃんってなってるんですけど、藩の国が絡んでたら嫌やなってめっちゃ避けてて、あ、ちゃうんやったらええかって思った矢先。ちなみに普通の集団で受けるやつはうちの地域予約取られへんからね、打て打て勢と反対勢の対立見てたらめんどくさーってなってて、さあ私のワクワクさんどうなるんでしょうねって感じで、時の流れに身を任せよう。タンバリンみたいなところの話題、2021年8月26日タンバリン、日本は必要、自衛隊は撤去、FNN の取材に応じる、わざと間違えてタンバリンって言ってますので、それタリバンやでっていうのやめてね。報道によりますと、アフガニスタンの武装勢力タンバリンが日本人を必要としているなどと協力を呼びかける一方、自衛隊には早期撤退を求めた。あかんで、日本人必要としているって、タンバリンの中にもいい人がいるとかないから。タンバリンの報道官のムジャヒドは、我々は日本人のアフガニスタンからの退避を望んでいません、しかし自衛隊は撤去してほしい。タンバリンの報道官は FNN の取材に対し、我々は日本人を保護すると述べ、現地の日本人などに退避しないよう呼びかけた上で、友好的に良い外交関係でいたいとも主張した。お口べっぴん笑顔の悪魔って赤い勢力やから、良いことを言っている、発言で判断しない方がいいよ。一方で軍の駐留は好ましくないとして、日本が国外退去の支援などのために派遣する自衛隊には早期の撤退を求めたやつ。一方、追加派遣が決まった自衛隊の政府専用機は愛知県から一旦北海道の基地に戻った、改めて調整し出発する予定やって、多分まだ痛いっていう方もいらっしゃると思います、まあ、そういう人たちは自己責任でお願いしますでええと思うねんけど、こういう時って日本に難民を受けさせようとする人たち、赤い人たちがいらっしゃいますが、いらんって、勘弁してよ。朝日新聞が熱心にアフガン情勢取り上げてるんですけど、8月26日朝日新聞デジタル社説、アフガン混迷、地元民の救出に全力を、巻き込ませようとしないでね。朝日新聞デジタル8月24日、日本に深く関わるアフガン人、命のビザで広く救出を、かわいそうが命取り、記事の中身は読みません。命のビザっていうフレーズに反応してしまいました。杉浦千畝さんっていう方が6000人の命のビザを発行した、ドイツのひーちゃんのところ、なーから始まるところの迫害から逃れる難民に発給された日本通貨ビザのことやねんけど、杉浦千畝さんだけが助けたことになってんねんけど、いやちゃうでって思うねんな。公式にはそんなことになってるけど、ほんまはちゃうねんけどな。みんなフグ計画調べてみ。フグって川豚って書くやん、まあ、とりあえずめんどくさいから Google 先生にひらがなでフグ計画調べてちょって検索してみ。で、もしかして川豚計画っていう漢字が出てきます。漢字で川豚はフグ。2回目の説明。杉浦さんだけが助けたことになってしまっていますが、日本国は言うから始まる人たち、めんどくさいから名前言わへんねん。それを
助ける計画としてフグ計画を立ててたんです。私は戦時中までに出版された書かれた先人の書で歴史の真実をゴソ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 してきて Amazon Kindle 電子書籍で出版してきたんですね。で、日本政府の東条内閣が言うから始まるところの人を助けてんねんけど、私の著書で戦争は左翼赤が起こす共産党あかん宣言っていうのがございまして、その書籍に戦時中のドイツとイタリアそして日本っていう項目を設けてまして、フグ計画について書いてるんですけど、フグ計画っていうのは鮎川義介さんっていう方が1934年に提唱した計画なんですね。フグ計画の名前の由来は海軍大佐の犬塚これしげさんの言葉で、これはフグを料理するようなものだと言ったことがきっかけ。フグは美味しいけど毒を持っている、これ系の話って奥歯に物が挟まったように言うしかないんですよ。フグ計画を提唱した鮎川義介さん、通称義介さんやねんけど、前首相の安倍っちとご親戚みたいやで。鮎川義介さんは日本の実業家、政治家であり、日産コンツェルン創始者、満州重工業開発株式会社総裁、貴族院議員、帝国石油株式会社社長。満州という国は悪海勢力から満州の人たちを助けるために作った五族共和という国家なんですけど、日本のテレビメディアは悪海酸っぱい勢力やから満州国を傀儡国家って言うてきましたけど、とにかくこの世の中の問題揉め事は全て悪海酸っぱい勢力が作っている。資本主義、社会主義、共産主義、この3つのなんとか主義は世界を牛耳る大きな勢力が作ったもので、揉め事を作るための道具、ツールになっているような気がします。資本主義だけが自由に楽しく暮らせる、で日本はそんな主義いりません、民族主義でいいんですって言っても問屋が下ろさない、敗戦国やから。でどれか選べることになってんねんから、日米同盟の元資本主義国として楽しく生きたらええねん。他の国のことは見ない。中の国の友さんとって呼んでんねんけど、中の国友さんともさしてください。あそこと日本共産党は同じ組織、国際共産党コミテルって呼んでるんですけど、正式名称コミテル、赤組織。世界各国のコミテルは一支部同士、社会主義者共産主義者が問題を作っていきます。ちなみにコミテルはもう消滅したことになっております。しかしコミテルの指導団体が昔から分かっていまして、それは自由なおそうめん屋さんで、自由なおそうめん屋さんのお眼鏡にかなった人しか大統領になれない国がございます。それはアメリカ。自由なおそうめん屋さんの本拠地はエゲです。世界中で壮大なプロレスが行われてるねって思って、他の国のことに首を突っ込まない、いちいち感情移入しない、自分たちの暮らしが楽しいものであったらそれでええやん、今の暮らしを守ることだけに専念する、日本を赤く染めない、活動家の先導に乗らない、よその国のことに首突っ込むのはお金と時間があり余って暇で暇でしょうがないってなった時だけでいいと思います。